5月は消費者月間です。唐津市では消費者トラブルを未然に防ごうと市民にチラシなどを配り、甘い言葉には乗らないよう注意を呼びかけました。この取り組みは5月の消費者月間に合わせ、悪質商法などの消費者トラブルに合わないよう注意を呼びかけようと県内一斉に行われているものです。先月1日から成人年齢が18歳に引き下げられ、トラブルの増加が懸念されるため、今年は考えよう、大人になるとできること、気をつけること、18歳から大人にがテーマとなっています。このうち唐津市では市の消費生活センターなどから10人が参加し、舞鶴百貨店本店周辺などで注意を呼びかけるチラシやポケットティッシュを配りました。甘い言葉にはですね、乗らないということです。騙されないようにということで、自立したしっかりした考え方を持ったですね、消費者のになっていただきたいなというふうに思います。